皆さんこんにちは、大口です。この動画はですね、森田先生が書かれた TOEIC L&R テスト品質英単語という単語帳の中のチェックテストのですね、2の5番の解説動画となっております。問題を解いていない方もですね、この後すぐに問題を表示しますので、それを一緒に解いてから次の解説に移るようにしましょう。ではまずいつも通り選択肢から目を通していきましょう。そうすると A が only で B が until で C が since で D が for ですね。そうするとこれはね、全体的に時を表すような言葉だというふうにわかるわけです。そうするとまあそれぞれね、いろんな品詞で使うことができたりするんですけれども、まあ基本的には全部意味が違うものなので、前後に使われている語句だとか、もしくはこの文全体の時制ですね、どういった時制でこれを使おうとしているのかという観点をちゃんと持って問題を解いていくことになります。そしたら次に空欄の前後を見ていくんですけれども、後ろに last year とありますね。つまり昨年ということです。さすがにこの last year だけでは、まあ何を入れていいかというのがまだ判断がつきません。そうすると今回は have been という形が使われているんです。この have been の部分はですね、まあ現在完了形というふうに言われますよね。で、現在完了形といえば、簡単に分けると3つほど意味があったと思うんですが、皆さん覚えてますでしょうか？1つ目が完了ですよね。意味としては何とかしてしまったとかしたという風に訳すやつです。で、2つ目が経験ですよね。つまり何とかしたことがあるという風に訳すやつです。で、3つ目が継続。意味としてはずーっとほにゃららしているというような意味になるものですね。すべてイメージはですね、ある過去から始まったりとか、ある過去で起きたことが、現在まで続いていたりとか、もしくは現在にまで影響を及ぼしている、こう過去から現在までつながってきてて、それが現在に何かしらの影響を及ぼしているという感じのイメージが、この現在完了形のイメージになります。で、この現在完了形の意味3つですね。完了、経験、継続ですけれども、それぞれ、まあ、こういう語句と一緒に使われた場合は完了になりやすいとか、こういう語句の場合は経験になりやすいとか、こういう語句の場合は継続になりやすいというような、一緒に使われやすい語句っていうのがそれぞれ存在するんですね。で、今回問題に現在完了が使われていると気づいた瞬間にですね、これ答えかもなと疑ってほしいものが実は2つあります。で、それが、since と for なんですね。で、この二つがですね、現在完了と一緒に使われた場合は、実は、今回で言うと、三つ目の意味、継続ですね。つまり、ずっと何とかしているという意味で使われるんですね。まあ、つまりですね、今回の現在完了、have been in Japan のところは、まあ、どういう意味になってるかというと、まあ、日本にずっといるというような意味かなと。いう風に思ってほしいんです。で、この since と for が使われているときは、まあどちらもね、ずっと何とかしているという意味になるわけですけれども、実はこの2つというのは意味を非常に混同しやすいので気をつけてください。まず、それぞれの意味から確認しましょう。since の意味としては、何々以来とか、まあもしくは何とかからという風に訳せば OK です。で、一方、for に関しては、何とかの間、という意味になります。で、これだけだと、まあ意味の違いがよくわからないかもしれないんですが、まあ要するに、since の後ろに持ってくるのは、since は何とか以来という意味ですから、since の後ろは、起点となるような地点を持ってきます。まあ例えば、先週とかでもいいですし、あとは2015年とか、そういうふうに具体的に始まった起点を持ってくるのが since の特徴です。一方、for の場合は、何とかの間という意味ですから、まあ期間を持ってくるというふうに思ってください。まあこの場合の期間というのは、例えば、まあ2 weeks、2週間とかですね、5 years、5年間とか、まあそういった感じで起点というよりは、2年とか3年とか、そういった言葉を持ってくるんだというふうに思ってください。ここまでを踏まえて問題に戻ると、今回空欄の後ろには last year、昨年、去年という単語がありましたよね。で、これは今回起点だと
というふうに考えることができます。なぜなら、去年からずっととか、昨年以来ずっとというふうに考えることができるからです。ということで答えとしては今回は C のシンスを選んであげれば OK なんです。現在完了のイメージとしても、昨年以来ずっと昨年からずっと今まで日本にいるんだよということでぴったり一致します。で今回無理やり D の4を入れたとしても、意味合いとしては去年の間はという意味にしかならないですよね。で去年の間はというのは、今と切り離された過去の話であって、ある過去の一点から始まって、そしてそれが今まで続いている今に何らかの影響を及ぼしているという意味を表したい現在完了と合わなくなってしまいますから、そういった観点でも D はダメだということになります。で A の early に関してもですね、 early last year で確かに意味的には昨年の初めという意味で使うことができるんですが、この昨年の初めというのも過去の一点、今とは切り離された過去の話になってしまいますよね。で、それは今回の現在完了のイメージ、過去から今までというイメージと合いませんから A はダメです。で、B の until に関しても、意味としては何とかまでずっとという意味なので、昨年までずっとという意味にしかならないんですね。で、そうするとそれって過去の話ですよね。ある過去から今まで続くというイメージにはならないはずです。ですから、現在完了のイメージとも合わないので、B の until もダメだということになります。ということで問題を解き終わったんですが、今回出てきたですね since と for の使い分けが非常に重要になるので、もう一度今日やった内容も踏まえてですね、全体的に例文付きで復習をして終わることにしましょう。まず前提として since とか for がついている完了形、まあ現在完了形というのは継続の意味でしたよね。つまりずっとほにゃららしているという意味になるんでした。では since と for の例文をもう一度見ていきますが、まず since、 まあ何とか以来、何とかからという意味の例文から見ていくと、 I have lived here since 2015 ということで、私はずっとここに住んでますよ。で since ですから何とか以来という意味なので、後ろには当然起点となる言葉が来るわけですね。で今回の起点は20152015年ということで、ここが起点となって、ここからずっと、過去から始まって、そして今まで続いてる、今までずっと住んでいるという感覚になっているわけです。次に for 何とかの間を使った例文を見ていくと、 I have lived here for 5 years ということで、私はずっとここに住んでますよ。 for 何とかの間という意味ですから、後ろには期間が来ますよね。今回のような5 years というような言葉を持ってくるわけです。でまあイメージを掴んでおくと、5年間住んでるということですから、まあ5年前に始まってですね、そしてそれがずーっと今まで続いて、そしてこの5年間ですね、この5年ずーっと今まで住んでいるというイメージになっているわけです。皆さんイメージはつかめましたでしょうか。とにかくですね、後ろにまあ、去年とかもしくは2015年といったような起点になりそうな言葉があればシンスを使うと。で一方後ろにですね、まあ、何時間とか何週間とか何年間とかいったようなまあ、期間を表す言葉が来ればフォーを使うんだということは絶対に分けて覚えておいてください。では最後に文全体を音読して終わりにしましょう。 I have been in Japan since last year ということで、私は昨年、去年からずっと日本にいると訳せば OK です。解説は以上となります。ご視聴ありがとうございました。 Make sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.